Wow, I'm so jealous. Why? Your head and face are small. 最近日本では顔や頭が小さいのをいいこととして称賛することが増えていますね。でもアメリカではそういう概念が全然ありません。むしろ相手が怒って次のように反応する危険性があります。まずあり得る反応は My head is small? You mean my brain small? How dare you call me stupid? そうです。英語の場合、頭の大きさは脳の容量のことです。そして脳の容量が少ないほど頭が悪いという概念があります。相手を侮辱するときにpinhead、つまり脳みそが押しピンの頭部分みたいに小さくて脳が少ないという表現があるほどです。さらにこういう反応もあるかもしれません。You mean my head and face are too small? How dare you call me ugly?日本人と違ってアメリカ人は美しさの基準として頭や顔の大きさに注目していません。ですから普通の会話では話題になりません。アメリカ人に頭が小さいまたは顔が小さいと指摘すると頭と顔が異常に小さくて変と言っていると思われる可能性があります。褒め言葉にはなりません。それどころか喧嘩などトラブルの元になることもあるので要注意です。では英語で相手のルックスを褒めたい場合どのように言えばいいのでしょうか。いくつかおすすめの例を紹介します。 You've got prettyEyes. I love your smile. I like your outfit. さて、これらの表現で何か気づきませんか？どれもあっさりしたシンプルな言い方で相手を褒めています。特徴を細かく特定したりジャッジするような言葉は入っていません。例えば日本では相手に目が大きい、瞳の色が薄い、二重まぶたなどと言ったりしますよね。でもアメリカ人は大抵目が綺麗と言って終わりです。アメリカには様々な人種や文化が共存していて美しさの基準や好みにも多様性があります。その分ルックスに関する発言に敏感です。特に身体的な特徴を指摘することにとても慎重だと言えるでしょう。なので会話の際には肌の色や顔の作り、体型など誤解を生みやすい話題はできるだけ避けた方がいいです。いかがでしたか？これを見た皆さんから多数リクエストをいただいた場合には、さらに新しいアメリカのルックス関連の傾向をビデオでご紹介します。ではまた今度。